はいどうもこんにちは、おもちゃんねるんです。さあ今年もハッピーセットの季節がやってまいりましたね。もう毎年ね、ゴールデンウィークあたりのトミカと、あとねこの10月11月かな、だいたいそれぐらいなんですけどもね、このハッピーセット、このプラレールがね登場するんで、もうワクワクなんですけどもね。まあいよいよもう本当期間で言うと、もう来週に迫りましたんで、先日ねちょっと発表されましたで、ね、では公式ページの方をねちょっとね見てねチェックしていきたいと思います。では早速参りましょう。ハッピーセットのプラレールありました、行きましょう。9月30日からのおもちゃはこれということで、30日来週の金曜日ですね、もうねすぐにでも始まってしまいます。で、今回のねセットもまたねなんかいろいろとたくさんありましてですね、結構ねちらっと見たんですけども、ラインナップはほんと素敵でね、今回も第1弾ですね、第1弾の4種と、であと第2弾の4種プラス秘密のおもちゃ1種の5種になっておりまして、またね素敵な感じのねラインナップになってます。もうパッと見でちょっと色鮮やかというか、なんか色とりどりこうワクワクが止まらない感じのラインナップになってるんで、では早速ちょっと第1弾の方からねざっともうねチェックしていきましょう。はい、改めましてね、マクドナルドのハッピーセットのプラレール第1弾ね、9月30日の金曜日から10月の13日の木曜日まで、こちら2週間にわたりまして、こちらの4種のねプラレールがねハッピーセットで登場いたします。もうほんとねどれもいいんですけどもね、もうパッと見に入ってきたのがもうカモメが出んのよね。これがまあちょっと順番ね前後しちゃいますが嬉しいんですよね。先日西九州新幹線の試乗会の試乗会にねちょっとこれ乗らさせていただいた車両が早速ちょっとハッピーセットで出るっていうことで、もう僕はもうワクワクが止まりません。はい、で今回のハッピーセットも、車両とですね、でストラクチャーがねこうついてるような形になっておりまして、このねカモメに関しては N700S カモメ&ミルク工場となってますね。こんな感じのね建物になってます。でこのミルクのデザインがねマクドナルドでおなじみのねハッピーセットのミルクのデザインになってるんで、またこれ可愛い建物ですね。で建物自体ギミックはあるかどうかちょっとはわからないんですけども、おそらくちょっと隣のねこうトンネルとか見てみるとこんな感じでこうポコッとこう出てるんで、なんかこう組み合わせれたりするんじゃないかなと思ってますね。でちょっと一回ちょっと頭に戻りましょうか。はい、こちらですね、左端がまずこれで、ね、はい、こちらがね923型のドクターイエロー&車両工場となってますね。まあこんな感じのもシンプルですけども、もう毎回ねドクターイエローは外せないみたいな感じなんですかね。今年もねドクターイエロー登場いたします。 で車両はですね、多分ギミック自体はないのかな、おそらくこの前の部分がこれ連結パーツがピコッと出てくる形にはなっていると思うんですけどもね、ギミックはそこまでないと思います。であったら多分書いてると思う、ないと思う。でプラレールのね、通常のプラレールのレールの上をねところで走行できたりとか、あと側面とかこの辺の窓とか多分シールだと思いますね。でついてるのは車両工場で、まあ多分1両がねスポッとこう収まるぐらいの大きさはしっかりとあるのかなとは思います。幅的にもね多分ね結構しっかりとね設計されてると思うんで、普通のプラレールのね、まあ、ストラクチャーとしても使用できそうな感じですよね。うん、ドクターイエローは本当正義ですよね。でそのお隣がこれも嬉しいですね、僕としてはね、あの南海ラピートと踏切です。もうこれ結構間違いないセットなんですよ、個人的にですよ、個人的には間違いないセットですね。先日ね久しぶりに息子と難波駅にラピートを見に行ってきまして、改めてこうラピートの魅力を感じてたところなので、これもまたねなんかちょっとこう嬉しいありがたい登場になってきます。で、ね、セットになってるのがこの踏切なんで、もうこれはもう無敵ですね。で踏切自体は、まあ、電動とかではないんですけども、ちゃんとこう遮断管ですね、これがまあここで多分ここでちょっとなんか出てるんで、この部分で上がってねこう稼働するようなね形になってるのかなと思います。これ2つぐらいあったらいいですよね、と対面でね設置してあげればとてもいいストラクチャーになりそうなんで、うん、ほんと実用性があります。でそのお隣が、まあ、先ほど言いました通り N700S のカモメとミルク工場で、で一番右端ですね、はい、こちらもスピードジェットね、まあ通常のプラレールにね見事レギュラー化しました、スピードジェットで、これが、スペシャルカラーですね、マクドナルドカラーになって登場ですね。だから側面にこうマクドナルドのエンブレムとかロゴがこのようにね、はい、見えますかね、書いてるとね、まあ、特別仕様のスピードジェットになってます。なんかほんとマクドナルドのために生まれたんじゃないかなみたいな、そんな車両ですよね。うん、でセットになっているストラクチャーが山のトンネルということで、まあ、こんな感じのね、多分長さ的には短めのトンネルだと思うんですけども、ハッピーセットの車両にはもうほんとちょうどいいね、程よい大きさになってるんじゃないかなと思います。これいくつ出ても長く連結できそうな感じするんで、これはこれでまたいいと思いますね。まあてな感じで第1弾はとりあえずこちらの4種なんです
ですけども、第1弾からね、ほんとなんかこうテンション上がって盛り上がりそうなラインナップになってます。いやーもうほんと素敵ですね。全部狙いたいんですけども、特に僕はラピートとカモメあたりを絶対ゲットしたいのかなと思います。いやでも選べないな、やっぱ全部ですね、はい。またね、あの来週のね金曜日のもうなるべく朝早くね買って皆さんにね動画の方ねお届けしますんで、楽しみに待っててください。で、第1弾が13日で終わって、第2弾が14日から27日ですね、木曜日までね、はい、この期間で登場いたしますね。でラインナップの方は秘密のおもちゃを含めてこんな感じのね5種になっておりまして、通常のこの4種の方ですが、では左からいきましょう。はい、こちらですね、こちらも安定の車両 E6 系新幹線小町&マクドナルドバスということで、もう車両はねもうおなじみのね小町ですよね、連結パーツがついた小町にやってますね。小町のこのラインのね、ここのこのカーブのシール貼るのがまたちょっとね慎重になるよね僕ね、はい。今から大体想像できます。で、セットになってるのがマクドナルドのこの M の文字がですね、言ったら手すりというかなんていうのね、ガードレールみたいな形になった、ね、こんな感じの橋になってますね。でこれ自身も多分いくつも、ね、連結できる形になってると思いますんで、まあ非常にあの面白いねセットになってるんじゃないかなと。結構ねこの M の字がね映えるんで、ちょっとなんか普通のプラレールのセットでもマクドナルドセットとか出てほしいですよね。逆にねハッピーセットからのなんていうの昇格みたいな感じで、はい。いいですよね、マクドナルド関連のストラクチャーで結構素敵ですね。でそのお隣がですねデゴイチですね、これも安定感ありますね。 D51205機蒸気機関車&マクドナルド信号ということでございまして、どう信号になるのかなと思ったらこの上の部分にマクドナルドのこの看板がついてるね、すごいお店ですよ、はい。もう機関車でドライブスルーしちゃうのみたいな、そんな感じのストラクチャーですね。これあのお店の前に置いたら本当面白いのかなと思いますね、いいですね、素敵だと思いますよ、うん、なんか可愛いですね、これも安定感ありますね。でそのお隣がですね E3 系新幹線翼2000番台&マクドナルド洗車場ですね、はい。こんな感じでね、もう僕はもうあのフレアカラーとかって呼んでるんですけどもね、シンカリオンでね出てきますよね、かっこいいねこのね翼のねこのカラーがまた、ね、これいいですよこのねパターンがねかっこいい、うん。でストラクチャーの方の洗車場なんですけども、これ自身がねどうなんでしょうね、くるくる回るんかな、なんか回らないような感じするんですけど、多分まあコストの関係で全部プラスチックだと思うんですが、まあこの辺がスポンジとかだったら結構ね激アツだったんですけどね、まあでもこれはこれでなんかこうねやっぱこう洗車遊びとかもできるんで、うん、とてもいいのかな。なんか今回全体通してあれですよね、こうまっすぐ全部ね一直線につなげれそうな、そんな感じのストラクチャーですね。一部のこうやってね抵抗関係は横に置いたらいいんですけど、それ以外はほんとまっすぐにつなげて楽しめそうな、そんな感じになってます。うん、いいですね、いいですね。で一番右端がこちらもね JR 九州湯布院の森&ハッピーセット駅、あれですかね、あの西九州の方の新幹線開通するから九州推しなのかな、ね、カモメといいね、湯布院の森といいね、まあでもこれもほんとかっこいいですね。湯布院の森はね僕実際に1回だけ見たことあるんですけど、なかなかの迫力あるんですよ、この2階建てダブルデッカーっていうんですか、うん、めちゃめちゃ迫力のある車両なんで、これほんと、ね、まあハッピーセットもいいんですけど、実際に目にしていただきたい車両の一つでもあります。でストラクチャーの方はハッピーセットの駅ということで、駅舎ですね、こんな感じで駅舎がついてますね。もう上に M マークがあったらこれもうハッピーセットの駅というか、これはもうマクドナルドですよね。まあこんなね素敵なねもう駅とセットになっている車両です。で通常版がこの4種になってて、で気になるのがこの秘密のプラレールですね。大体あの毎年ね形からあのシルエットからね想像はできるんですけども、今回はねデゴイチじゃないかな、もうこの形はね多分ねデゴイチで来るんじゃないかなと思いますね。ちょっとこう並べて、見ると、あとで編集しておきましょうかね、この横にちょっとデゴイチのこの上のやつの写真をこれをねちょっと出しておきます、この辺出しておきますが、どうでしょう皆さん、本当にめちゃめちゃ似てますよね。だからこのデゴイチがどうなるかっていう予想をするだけでいいと思うんですよ。だから、まあ、大体ね、まあ、ハッピーセットってクリア系かキンキラ系なんですよね、透明か光ってるかどっちかのあのね、秘密のおもちゃ系はどっちかに振る感じがあるんで、まあ、デゴイチ光るわけにもいかないでしょ、デゴイチ光るわけにもいかないんで、おそらくクリアラメのデゴイチがこう出てくるんじゃないかなと、僕はですよ、僕はその感じで予想しておきます。でストラクチャーはね多分セットにならないと思いますね。今回はクリアラメのデゴイチと、ね、予想してね、ちょっとね2周目頑張って秘密のプラレールね、こちらねゲットしたいと思います、いやもうでも本当今年も今からで、ね、めちゃめちゃ楽しみですね。
まあ、ということで、今回はですね2022年ですね、9月の30日から始まりますハッピーセットのプラレールですね、第1弾第2弾とねちょっとラインナップの方が発表されましたのでざっと見ていきました。本当ね素敵な車両ですね。もう当たりしかねないような感じのねラインナップになってると思いますんで、もう来週からですね小さなお子さんをお持ちのお父さんお母さんは非常に大変な季節がまたやってきたのかと、もう太郎さんは動画でまたいらんこと言ってと、はいそんな感じに思われるかもしれませんけども、僕が言わなくても子供は感づきます。どこかで知るんで、お父さんお母さんね来週から頑張ってね、ビセットのプラレールね共に頑張っていきましょう。でまた始まったらねすぐにでもね動画ね出しますんで、楽しみにね待っていてください。まあ、ということで、はい、今回ねこの辺りに締めたいと思います。おもチャンネルのタルでした。皆様のねチャンネル登録やコメント評価どんどんお待ちしますのでよろしくお願いします。あとツイッターやねインスタ、そして最近の話題の公式アカウントの方でねそちら限定のね動画も待ちしてるんで、ぜひねお友達登録よろしくお願いします。では今回もね最後までご覧いただきまして本当にありがとうございました。またねここの動画でぜひお会いいたしましょう。ではではごきげんよう、さよなら、バイバイ。